和田栄です。音楽と美術の間の領域で活動しています。オープンリールのテープレコーダーや古い電化製品を楽器として蘇生させて音楽を作ったり演奏する活動を行っています。2015年から墨田区に制作アトリエを持っているんですけど、ちょっと都会からは離れた場所で、町工場だったりちょっとレアなものを扱っているお店があって、またキャラクターの濃い住人たちが住んでます。レトロ8ミリは散歩していたらたまたま見つけたお店なんですけど、古い機材のまずレンタルをやっているとともに、アジア唯一の8ミリフィルムの現像所として実は機能しているんですけど、8ミリフィルムっていうのは家庭用のフィルムとして一時期使われていたものなんですけど、本当にここが地震とかが起きたら8ミリフィルムはもうアジアで現像できなくなるっていうのがものすごいことだなって思いますね。実はビルの2階にあらゆるメディアをデジタルに変換する作業所があって、一般の人は立ち入れないんですけど、まだVHS っていう規格に落ち着く前のビデオテープがあったり、それを再生する本当に貴重な機械が並んでいて、おじさんが一生懸命その機械に向き合いながら変換作業をしているっていうような状況がすごく面白かったです。工学的というか、発掘された遺跡について教えてくれるおじさんみたいな形で、どんな知恵がそこに働いていたのかっていうことをいろいろ教えてもらって、それがすごいインスピレーションになったりしましたね。2009年からグループとして活動しているのが、オープンリールアンサンブルというプロジェクトなんですけど、古いテープレコーダーを楽器として演奏するプロジェクトで、コンピューターを使ったりその場で音を録音したりスクラッチしたりミックスしながら演奏するっていう活動をやってます。ソロでも活動をしているんですけど、展示作品を作ったり、ファッションブランドの一世三宅さんのパリコレクションのショーの音楽を半年に1回担当してます。僕が作品を作るにあたっていろんな町工場を巡っていったりしてインスピレーションを得ていたんですけど、変なものを作ってるおじさんがいるよっていうことで教えてもらって、行ったのがこの鉄工所です。
日用品のこの部分だけ作ってるっていうような、工場だったり、結構そのマニアックなんですよね。よく散歩する時に隠れた振動を見つけようとしてるんですけど、小型のラジオだったり、コイルをスピーカーにつないだものだったり、光の点滅を電気の波に変えるものだったりを持ち歩いて、街中でどんな風音が隠れてるかっていうようなことを実験したりしてます。レトロ8ミリにしても、その町工場にしても、ある知恵や技術っていうものが継承されるかされないかの瀬戸際なところで、生きている感じがすごく面白くて、一種の考古学のようでもあるし、何か別の形で継承することができないかなっていう、それを探りに行くような楽しさみたいなのもありますね。トッピングイーストはエレクトロニコス・ファンタスティコスのプロジェクトの制作拠点となっている場所です。電化製品を集めたり、それを使ってどんな楽器が作れるのかっていうことを日々実験している場所であり、いろんな人がそこに集ってアイデア交換したりトライする場所として機能しています。電化製品を電気や電波の仕組みを使って音を作り出していくんですけど、例えばブラウン管に縞模様を映して、その時に出る電波を体で拾って、つまり自分の体がアンテナになってテレビからの電波をキャッチすることで演奏をしています。で、いわゆるアコースティックな何かサウンドというよりは、そういった電気的な見つけ出していくっていうようなことをやっています。ちょっとうめき声に近いような感覚があって、で、日本に捨てられた傘だったり桶が妖怪として出てくるっていうような、ビジョンがあって、それとすごくダブってきたというか、電化製品たちが新たな声を発して実は生命を宿しているみたいな形で僕らの目の前にもう一回現れ始めるっていうようなビジョンが浮かんで。幼少の頃にバリ島で体験したガムラ音楽にものすごい影響を受けてるんですけど、得体の知れない楽器を演奏しながら鳥のお面をかぶって魔物みたいな形で、踊るんですね。でそれがすごい強烈な音楽体験として残ってるんですけど、その後テレビの砂嵐だったりラジオから聞こえてくる、ノイズがその魔物たちがいた世界と通じてるような感覚みたいなのが、ある時起きて、でそれで、音楽を始めたっていうような感覚がありますね。僕が演奏で使っていたり作品作りで、使っているものは役割を終えてしまった古いテクノロジーなんですけど、あらゆるテクノロジーは触ってみると考え方が面白かったり、その根っこにある知恵だったり発想みたいなものが、どんなものにも宿っていて、でそれと戯れていると、世の中を便利にするっていう意味においては役割を終えてしまっているんですけど、そこだけやっぱ抽出すると彼らはまだ魔術を宿しているっていう風な感覚があって、それに対して祝福していきたいっていう風に思ってます。
僕が好きでおすすめしたい日本語はへんてこりんです。へんてこりんは奇妙な様子、変な様子という意味を持った日本語なんですけども、このてこりんというのは何々さん、何々ちゃんみたいな可愛らしい語感もあって好きです。世界中のへんてこりんな建物や楽器、音楽、文化、人などが大好きなので、今後もそれらと出会っていきたいですし、自分も未知のへんてこりんなものを作っていけたらと思っています。